満席の高級レストランに来た女が。なんで私の予約が通ってないの？そっちの責任なんだから何とかしなさいよ。申し訳ありません。ですが予約の記録が見当たらないのですが。すると女は男を睨みながら、私が嘘を言ってるって言いたいの？私はここの総料理長の妻なのよ。それは本当ですか？男の反応に女は上機嫌になり、そうよ。だから態度を改めなさい。さもないと夫に言いつけて、気をつけてクビにしてやるわ。わかりました。では総料理長と相談してきますので。すると二人の会話を聞いていたスタッフが、私が代わりに総料理長に行ってきますよ。そうかい、助かるよ。もうすぐママ友が来るんだから早くしなさいよ。私に恥をかかせるようなことをしたらただじゃおかないんだから。するとスタッフはにやりと笑っていった。今のオーナーとあなたの会話を包み隠さず伝えてきますね。